え天気ですね。今日はこんなええ天気やけど、早朝としゃぶりやったんです。前見えへんくらい大雨でした。今はこれどこや、吹田かな、名神高速の吹田ジャンクションのところを走っております。今から久々に、関東の方まで行きたいと思います。ここ右ルート左ルートはもちろん右で行きます。天王山トンネル抜けて京都入ります。ここから京都大山崎町です。雨スリップ注意の表示出てるけど、どこで降ってんやろ。草津から、新名神で行きます。トヨタジャンクションまで名神で行ったら3時間以上って今表示出てて、新名神やったら、110分なんで、もちろん新名神でしょ。まあ新名神って山の中走ってて結構高いとこ走ってますよね。夜はこの辺真っ暗です。見てもらったら分かると思うんですけど、街灯が一切ありません。高架市、高架じゃなくて高架。はい、そしたら滋賀県から三重県に入ります。曇ってきたな。三重県亀山市です。さっきまで大阪、京都、快晴やったのに急に曇ってきました。亀山市です。ここから愛知県弥富市、金のシャチホコのマークが。名港中央です。なんかあれやね、大阪の南港もそうですけど、なんか海沿いにはこの赤い橋が似合いますね。赤い橋に青い空に青い海がすごいマッチしてる。いや、さっきまで晴れてたのに急に雨が、山の天気は変わりやすい。雨粒でかいな。パタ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 出る。今トンネル抜けたら急に雨降ってきた。よし、じゃあこれどこや、長篠設楽原、言いにくいけどちょっと休憩します。また雨降り出してきた。また雨が降り出してきました。出発します。なんか秋雨前線が停滞してるらしくて、もなんか雨が降りやすい感じになってるみたいですね。今かなり不安定です、天気が。雷鳴ってきた。ゴロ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 鳴ってる。大雨や大雨や大雨になってきた。大変。ちょっと路面が滑りやすいんでゆっくり行きます。結構降り出してきましたね。台風からかなり離れてるんやけど、すごいな、雨が。ここから静岡県浜松市。もう雨やから今日はもう富士山諦めます。多分っていうか絶対見られへんやろうな。
悪いし、あんだけ土砂降りやったけど、富士市まで来たら雨が上がっております。これは富士山見えるかなって思ったけど、結構雲が多くて今日は富士山お預けです。おっと、ここから神奈川県まで来ました。どうぞ相沢で終わりたいと思います。明日着なんで、とりあえず今日は相沢で終わります。歴史は美味しさ、昭和レトロが懐かしいアイスです。大人は懐かしく、若い世代には新しい味わいです。やって小島屋の牛乳もだ。どんなんやか割ってみようか。ちっちゃいな。懐かしいわ。美味しい。圏央道を走っております。昨日相沢でちょっとご飯食べて寝てて、朝埼玉の方で仕事をして今戻ってきました。海老名ジャンクションまで戻ってきて、ここから東名高速入ります。天気も回復しましたね。今日はお天気。ただこの先どうなるか分からへんすけど、帰りは富士山見えるかな。どうでしょう。これね、右側に富士山あるんですけど、今日も見えませんでした。ただこのなんていうの、富士山から見えるっていうか、富士山から連なるこの山の斜面がすごい壮大ですね。浜松サービスエリアのところ、この本線ちょっとずーっと下ってて、下り切った今度登っていくんですけど、正面の山の上にこれ風力発電の風車かな、なんかいっぱい立ってて、もう結構好きなんですよね、ここの景色。やっと愛知まで帰ってきた。長かった静岡県。いつもやけど静岡がむちゃくちゃ長くて、愛知帰ってきたらやっと愛知やって思う。まだここからまだ大阪帰らなあかんすけどね。とりあえず愛知まで帰ってきたらホッとします。
前の雲がトイプードルに見えてきた。ポンって立ってるところが尻尾で、ちょんって出てるところが鼻で、頭がふさふさしてて、トイプードルが寝転んでるみたい。寝転んでるっていうか伏せしてるような状態に見える。はい、名古屋まで帰ってきました。伊勢湾でちょうど左側にレゴランドやったかな、これ見えてますね。ここちょっとカラフルな建物があるでしょ。あと大阪までどれぐらいやろ、3時間ちょい頑張って帰ります。はい、三重県まで帰ってきました。天気、三重県もお天気で、すごいなこれ。左側ソーラー発電がいっぱいある。桑名市に入っとくわなってしょうもな。はい、行きしなも見えましたけど、帰りも長島スパーランドが見えてきました。左側に今日は土曜日やから人いっぱいちゃうかな。トゥインクルやって、この橋トゥインクルっていうんや。さあ四日市ジャンクションまで帰ってきたんで、ここから東名阪島入ります。じゃあ名阪国道まで帰ってきました。福住です。この辺雨降ったんかして路面がびしょびしょです。びしょ濡れです、路面。ちょっとアップダウンがきついんでね、荷物積んでたら名阪国道しんどいっすね。下りは下りでスピード出過ぎそうになるし、上りは上りでスピード出へんしね。もう、はい、これから10キロ下り坂、速度落とせオメガカーブが始まります。25号福住天理東、自己渋滞3キロ。マジか。福住天理東この区間やね。渋滞始まった。カーブでオメガカーブで渋滞です。右へ寄れやって、あ、削ってくれた。カーブのところで事故してるんかな。結構事故多いですからね、名阪国道。今日は路面濡れてるから滑ったんかな。スピード出しすぎかな。この道ね、死亡事故多いんでね、通られる方気をつけてくださいね。結構カーブきついですからね、ここ。プリウスが単独やね。単独事故です。前ないやん、右の前ないやん。単独と思ったらこっちにも止まってた。荷台の事故ですね。荷台が絡む事故ですね。電光掲示板出てるでしょ。事故多発って、福住天理東間事故多発って。このカーブ下りやからね、下りしながらのこのカーブですからね。
京阪乗って大阪帰ります。さあ明日は休みや、日曜日。帰ってビール飲んでゆっくりしようっていうことで、今日はこの辺で終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。